皆さんこんばんは、ジェキーです。本日はヴァンパイアサバイバーズというゲームをね、やっていきたいと思います。このゲームね、悪魔城ドラキュラっていうかなり古いゲームがあるんですけど、そのゲーム内に出てきたなんか技とか、あと武器とかね、そういうのをいっぱい使ってなんか攻略していくゲームみたいですね。うん。まあとりあえずね、やってみましょう。私も初プレイです。キャラクターが4人いて、その中の1人が使えるのかな。いたね、無知使える武器とかあったね。悪魔城ドラキュラにも。でこうやって。で、なんか敵が出てくるんだけど、それを倒して、このね、なんて言うんだろう、このクリスタルみたいな、こういうのを集めて、キャラクターのね、そう、経験値を貯めて、で、武器を解放していくと、そんな感じみたいです。ナイフを増やしてみます。おー、飛んでくね。飛んでくね。ああはあはあはあ、これはいいんじゃない。でもなかなか素晴らしい。というか無知強え、ナイフしょぼくない、これ。そんなことない。ナイフいらなくない。なんだろう、後々効いてくるかな。こうやってね、どんどん敵を倒していくと、まあ、経験値がね、増えていくんですけど、それで武器を増やして、どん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 敵をまた倒していくっていうね、ローグライトだね、のゲームみたいですね。これがサンタウォーター。おー、ダメージングゾーン。おー、ダメージがあれかな、与えられるゾーンが展開されるのかな。これが、ダメージを減らす、ん？シールドがなんか展開されるのか。マジックワンド。まあなんか攻撃用のやつだね。ダメージゾーンが気になるな、ちょっと。これをいただこうかな。そしてマウスのね、場所がね、迷うね。どこに置くか。とりあえず端っこに置いとこう。いや、攻撃、あ、ダメージゾーンってそういうことか。あ、あったあったあった、こういうの。てか誰が投げてんの。誰か知らんけど、ありがとうな。見てる方で誰か投げてくれてんのが嬉しいな。いやでもこれなかなか攻撃当てづらいぞ。自分が近寄るしかないね。でこうやって敵を集めて、よし。これなんだ。ダメージ倍 10% カット的なやつだな。あー、なるほど。でも今攻撃をなんか増やしてった方がいいよね。マジックワンド取ってみるか。これはどういうやつなんだ。近くの敵に勝手に向かってってる。何あの大群、怖っ怖っ。あ、でもすげえ経験値、すごい経験値。あ、これなんだ、お金だ。あ、やべ、ダメージ食らったね。今自分の下のところに赤いバーがあんだね。あれが自分の体力だ。いやー、ちょっと結構食らったな。でも一発でまあまあなダメージ出るじゃん。
よし。お、なんか、キングバイブル。キャラクターの間、なんだ？おー、回ってくれんのかな？なんかさ、悪魔城ドラキュラの、あ、そうだよね。やっぱ出てくるよね。あーはーはーはー。あ、バイブル回ってますね。よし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 。いや、でも、微妙だな。すげえ早いじゃん。で、あれ何？あの宝箱。よし。拾った。おう。オープン。え？めっちゃご機嫌な曲かかってる。ナイフじゃね？これ。一曲？あ、やった。レベルアップ。あー、ウィップがレベルアップできるって感じかな。今1だったのが2にできるよっていう。じゃあちょっとレベルアップしときましょう。よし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 。あ、いいね。ナイフも2本出るようになってるね。そっか、今レベル上がったからが宝箱で。あ、何あれ。お肉ってことは回復か？来た、回復だ。そんで今まで倒した奴らを、このクリスタルを回収して、10% カットはまだいらないかな。どうなんだろう。最初からやっぱ積んでった方がいいのかな。でもナイフの本数増やすのもいいね。ワンドア？ワンモア？ワンモア？二つ増えるのかな？いいんじゃない？あれっつうかさ、ムチさ、レベルアップしたらあれか。攻撃力が高くなるとかじゃなくて方向が増えたのか。なるほどね。いや、いいね、いいね。いや、最近さ、ちょっと私事なんですけど、ローグライクゲームが好きって言ってるのに、一切実況でやってこなかったので、久しぶりにやりたいなと思って。それでね、このゲーム選んだんですけど、面白いね。まあ、ローグライトとかっていうのか、ちょっと微妙な範囲ではあるけど、アックス。アックスってあの軌道を描くのかな？あの、ふんわり上に投げるやつ。だとしたらすげえ、いらない気もするけど。投げてる。どうなん？強いのかな？あ、いった！やべ！いきなり来るあの、コウモリの軍団やべえな。あいつらちょっと今どうしようもないよね。避けるしかないのか。おー、来た。アーマー。ダメージ。うん。ダメージカットなのかな。そしたらさ、ちょっとまだウィップを強化したいな。どうにか周りにいるやつだけでも処理できるようにしたいね。よしよしよし。ここら辺をぐるぐる回ってあいつらをどんどん一箇所に集めて、で、経験値も集めながら、よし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 、いいぞいいぞいいぞ。うわ、気持ちいい。なんか、おお、すげえ、一気にレベル上がるね。このサンタウォーターチェインとかあれか、聖水ってことか。ああ。が、一個増えんのかな。これもいいな。いや、でもどうだ、ウィップをさ、どんどん強くしていった方がいいような気もすんだよね。どんどん、範囲とかも広くなんないかな。どうだろう。とりあえずウィップでいこう。
あ、なにこれ、なにこれ、なにこれ、すごい。なにこの花、怖いんだけど。めちゃくちゃ怖いんだけど。え、近づいてきてない？よし、来た。レベルアップ。ファックス。いや、ビップでしょ。で、宝箱。オープン。いや、いいね、これ。ワクワクする、この。何が出るか。ビップ。まあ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 。いいよ。あ、でっかくなってる、ウィップ。なってるよね。すごい範囲広くない？しかもダメージでけえ。赤文字になってるし。え、これどうすりゃいいの？倒せるの？こいつら。あ、倒した。ん？全部消えたね。一体倒せば全部消えんのか。そういう感じかな。いやでもあれ怖いな。定期的に来るとしたら、ちょっとあいつらの対策のために一点集中でなんか攻撃できるような何かがないとやばいかもね。これなんだ、このこれ今何が増えた？つかさ、お金もさ、何に使うんだろうね。とりあえず今集めてはいるけど、キャラクター解放とかかな、普通に考えたら。キャラクターもね、なんか4体いるっぽかったから、こいつ以外にも使えるのかもしんないね。このキャラクターが最初さ、そうだ、鞭を装備してたのしてたよね。あ、やべ、ダメージ食らった。ってことは他のキャラクターはなんか違う装備で始まったりするのかな。いや、なんかでも鞭がさ異常に強いからさ、この武器以外で始まるとどうなるんだっていうのちょっと怖いけどね。あー、どうしよう。バイブルか。バイブル、いやでもダメージカットもそろそろ必要なのか。いや、攻撃的に行こう。よし、投げろ。投げてくれ。みんなの力を貸してくれ、私に。よいしょ。あ、いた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 。ちょっと待って、多分この、あ、なんだ今の。あ、すごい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 。あ、すごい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 。何これ。あれかな、今まで拾えてなかった分を勝手に集めてくれたのかな。やべやべやべ、大盛りがやばい。よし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 。あー、右上にお肉がある。あれは取れない。あれは取れない。どうしよう。このバイブルもいいけどさ、なんか一点集中でどんどん上げてった方がいいよね。いやー、やっぱちょっとみんなの投げる力を、あー、やべえ、囲まれた。イエー。あ、これで一回が終わりって感じか。おう。おー。おうほうほう。ドン。なるほどね。最初に戻ると。あー。よし。時間的には、まだいけるんだけど、一旦今回はここで終わろうかな。なんかこの先もどんどんいろんな要素が増えていきそうなので、シリーズ化して次回もやっていきたいと思います。ではご視聴ありがとうございました。この動画が気に入っていただけましたら、グッドボタン、チャンネル登録よろしくお願いします。ではおやすみなさい。